こんにちは、原田信郎です。ここはですね、我が母校京都産業大学でございます。在学中の時に1年先輩の清水邦明さんとあの根の根を結成したわけでございます。はい、それはもう皆さんも知ってもらってますでしょうか。まあその頃はね、わーわーキャーキャー、マグラーとかって言われておりましたわ。懐かしいな。ちょっと聞こえますか皆さん。はい、今ですね、京都産業大学の学園祭高山祭が2年ぶりに復活いたしまして、にぎやかです。嬉しいね。学生たちも本当に笑顔笑顔楽しんでおりますよ。僕もね、この高山祭今から楽しみたいと思います。いきます。野村さん、はいはい、今日は何年ぶりですか。いや、そやから高山祭は学生の時からやから50年ぶりや。50年ぶりの高山祭。すごいな。うんうん、お、何が始まるのかな。ちょっと見ていこうか。何が始まるんだろう。何が始まるの。合気道部と居合道部と柔道部の演舞が始まります。あ、演舞が始まるの。はい、今から。今からです。あ、見せてもらおう。噴水の池があって、ほんで、よう、お前ら入れとかって、入れってそんな冷たいやんみたいなこと言って、ドボーン、お前も焼いてドボーンってはめられて。じゃあ当時の思い出の場所。そうそう、思い出の場所や。いや、あの噴水がないのか。あ、大学にもスイートポテト、これや、これや。今作ってんの。そうですね、作ってます。うまいの、ここの。めっちゃうまいです。ほんま？めちゃくちゃうまいっす。ほら、ちょっと一つ買おうかな。ありがとうございます。先生、こんにちは。こんにちは、寺崎と申します。寺崎ゼミですか。はい、お越しいただいてありがとうございます。あ、いえいえいえ、光栄です。偶然通りかかったんですけど。綾部とこの寺崎ゼミは何か関係があるんですか。綾部市でフィールドワークを行っていて、食と農を起点とした、地域活性化というテーマで、ゼミ生が今勉強を綾部でさせていただいておりますので、うわ、でっかいね。これか、綾部の甘党、ありがとう。熱々うまそうですよ。ほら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 、これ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 、でっかいね。これいただきます。けんちん汁で、うん、あ、甘い。ほんまに甘い。甘党や。あ、ここ、あ、うん、これ温まるわ。これいいな。大学院はどうでしょうか。見た目ね、あんまり美味しくなさそうなんよね。うん、うん、柔らかい。あれ、ごめんなさい、美味しいわ。なんかどこ歩いても、え、ここ共産。ここ共産かって。他のね、違う大学歩いてるみたい。天文台があったりとか、図書館もでかいのね。いや、すごいね。いいな、いい大学やな。でもね、僕があの根の根をやってたから、ちゃんとした学生生活遅れてないのよね。今50年ぶりになんか楽しんでる感じ。どうですか、昔自分たちが学生の頃に比べてだいぶ変わったん違う。思ったのはですね、僕ら山あり谷ありをこの足で、階段側のエスカレーター、あれが衝撃的でした。そんな若
かしのとこは全部ね、カバー歩いてこうガーッと上からバンで甘やかしすぎて思うよね。あれ関係ある。もう僕らも、ね、あー言いながら一回途中で休憩して、あーって言うて、毎日が登山やん。そうです、そうです。三大生やろ。はい、絶対生やと思った。あ、そう、三大生なんですよ。二回生です。二回生。はい、二回生です。二回生。おお、どうですか。三大に来てよかったと思いますか。あ、もう三大結構明るいですし、うん、まあ、こんなことしてても全然笑ってくれる人ばっかなので嬉しいです。嬉しい。はい、楽しいです。これで白振りされたかな。悲しいですね。はい、今日三大に入ってよかったと思う。めっちゃ思います。めっちゃ思います。めっちゃ思います。どういうとこ。いや、なんか友達にも恵まれましたし、でこういうイベントも楽しいんで、はい、やっぱり学部が1個、キャンパスが1個なんで、うん、いろんな学部の人と交流できるっていうのはすごい、まあ、ない他にないところなんかなと思います。いやー、いろんなね、学生さんとか卒業生とか、いろんな人にお話聞きましたね。楽しかったね。卒業生の皆さんに高山の絆というウェブサイトで発信しております。ぜひ皆さん、その情報をですね、ご覧いただきたいと思います。もう三大久しぶりに来ましたけど、いやー、また学生に戻りたいなと思いました。さあ、来年また会えるかな。はい、ありがとうございました。楽しかった。